皆さんこんばんは。大阪、北区、大江戸南、スカイビルの南側で、割烹をやってますなにわ割烹のぼる、店主落合昇です。今日はよろしくお願いします。今からなんですけども、そうですね、今ご家庭で自粛生活されている方も多いと思います。ご家庭でも簡単にできる、鶏、スーパーでも簡単に買えます。鶏の、照り焼きをしていきたいと思います。今ちょうど山椒、実山椒がなっている季節なので、それを、使ったお料理に仕上げたいと思います。こちらのちょっと実山椒なんですけども、これちなみに去年のものなんですけども、うちの店で、実をばらして味噌漬けにして、それを4日間から5日間、漬けておいたものを、冷凍保存して、1年を通して店で使っているものです。こちらを、今日ちょっと甘辛い醤油だれと一緒に絡めて使いたいと思います。じゃあまずはちょっと時間のかかるじゃがいもからいきたいと思います。これきれいに土を水で洗って、水気を拭いたものですね。このまま皮付きのまま、ちょっと低めの油、170度前後ですかねにもうこのまま入れていきます。でこのままじっくり揚げてください。確認するときは竹串でスーッと、通るまで、ゆっくりと揚げてください。これが高い温度だと周りが焦げるだけで中までちゃんと火が入らないので、しっかりと低温で、ホクッとするまで、油で揚げてください。でそうしている間に、次は鶏ですね。こちらに、片栗粉、こちらを、はたいていきます。皮ですね、皮の方とできたら薄めに手ではたけば、そのまま片栗粉をつくんですけども、こういうハケを使うと薄く片栗粉つけることができますので、こちらも両面つけていきます。次にフライパン、こちらに、油をひいていきます。じゃあ鶏の皮からも油が出ますので、少なめで大丈夫だと思います。十分に熱した、フライパン、こちら皮目から、そっと入れていきます。でこの時に、一つコツなんですけども、ちょっとアルミホイルこちらで上をかぶせることによってより早く火が入ります。しかもふっくらと、なりますので、中で蒸し焼き状態ですね、になりますので、上にあるアルミホイルを引いてこちらでじっくりと焼いていってください。じゃあ今片面、焼きましたのでひっくり返します。はい、いい色合いですね。これぐらいになってきたらもうひっくり返してもう一度アルミホイルします。大体中火弱ぐらいで、片面で、5分から8分ぐらいですね、めどに、焼いていきます。で、もうひっくり返して同じぐらい。ちょっとじゃがいも、10分ぐらい経ったので一度金串を通していきます。で通した時にスーッと入るような感じ、スッと入るような感じでもいけてますね。でここまでいけたら、一度揚げます。油抜きなんですけどもこの後またこちらに入れますので、お湯でかけて油抜きするとその水と油で弾いて、怪我をするので、もうリードでぐっとしっかりとリードに吸わしてあげます。もう簡単な油抜きですけど、もうこんな感じでぐっとリードに吸わしてあげて、じゃがいもが上がったところで、ちょうどいいタイミングで鶏も仕上がってきていると思います。両面いい色合いになってきました。僕たちは大体触って、硬さで弾力で火が入っている入ってないを判断するんですけども、もし分からなければ包丁でちょっと引き上げて確かめてあげてください。中を火が入っていると OK です。
この状態で一度火から外します。で火から外したところに、この油ちょっと余計なのでこれをリードとか使ってきれいに拭き取ってやります。で拭き取れたところで、先ほどのじゃがいも、入れていきます。今フライパンの温度が下がっている状態です。これわざと火をよけてフライパンの温度を下げています。熱いうちにこの、照り焼きのタレなんですけども入れますとすぐ焦げてしまって、すごくあたふたすることになってしまいますので、少しフライパンの温度を、下げるところにこちらのタレを入れます。でその時一緒に先ほどの、自家製の、山椒実山椒の、味噌漬けこちらも入れていきます。で、火にかけていきます。先ほど鶏に片栗粉をしたのは片栗粉をすることによってそれがスポンジというか、ちょっと周りにコーティングされることによってその片栗粉が、タレを、吸着しやすくなる、絡みやすくなるっていう働きがあります。とあと焼き目も香ばしくきれいに色合い的にも食欲がそそる色になりますので、そういった意味合いもあります。でだんだん沸いてきました。ずっと煮詰めていきます。ちょっとこういうタレが少ない時はちょっと斜めにしてあげて片方にタレを集めてあげてこうやってやると、少ないタレの量で、しっかりと絡むと思います。この片栗粉がそのタレにもなんていうんですかね、流れ出るというか馴染んでいくますので、このタレ自体にもちょっとあんかけのような薄いとろみがついていきます。これがまたソース代わりになりますので、またいいと思います。大体これぐらい、ふつふつと泡が立ってきました。これぐらいになると、バットに引き上げてください。このまま鍋の上に、置いておきますと、もう余熱でどんどん煮詰まっていって、このタレも、すごく、ちょうどいい感じの量でタレをやってます。熱いフライパンの上に、置いとくとどんどんそれが蒸発して味もどんどん煮詰まって辛くなっていきますので、一度バットとかそういったものにあげるといいと思います。次は盛り付けていきます。もう食べやすい大きさでいいと思います。これ覚えておくと冷めても美味しいですしお弁当にも使えますのでお子様とかにも喜ぶと思います。じゃがいもも僕はもう食材ゴロッとしたのが好きなので、半分だけ切ります。基本的な盛り付けなんですけども和食と洋食と、盛り付け何が違うかっていうと立体的に和食は立体的に盛り付けをしていきます。洋食はなんていうんですかね、大きな丸いお皿、に平べったく盛り付けする、これ大きな基本的な盛り付けの違いなんですけども、和食はこう立体的に上に積み重ねることによって美味しさ、目でも見て楽しんでいただくっていう視聴効果もあります。でこれ先ほどのタレですねをかけていきます。
ちらで完成です。